メロンパンって、周りの皮が美味しいですよね。皮っていうの？あれが美味しいんだ。待って、くしゃみでしょ。ごめんなさい。知らない。ミュート間に合わなかった。メロンパンの話で興奮しすぎてくしゃみ出た。情けない理由だ。今朝くしゃみした方々の中で最も情けない理由に堂々のランクインしました。ありがとうございました。メロンパンくしゃみしてもうた。